の程度の相手に何をもたもたしているのですか、ゾルム。血の気の多いやつだな。敵が少数だからといって侮ってはいかん。それにこの部隊の指揮権は俺様にある。勝手なムカつくやつめ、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 ムカつくやつめ。貴様の指図など受けるものか。イカズチよ。力がみなぎってくる。かの者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。イカズチよ。ドア
私としたことが危うく冷静さを失うところでした。ここはエグベルト様にいただいた面白い魔法の品を小娘に使ってみましょう。心を司る霊よ。負けけ。あとは忘れてしまいましたが、まあいいでしょう。レビラット。リアナ、大丈夫か？さあ小娘よ、まずはその男を血祭りにしてあげなさい。どうやら術が不完全に発動してしまったようですね。まあそれでも一応よしとしましょうか。はっ、術も満足にかけられんとはなぜ。筋肉バカに言われる筋合いはないわ。ならもう少しまともな働きをしてもらいたいものだな。まあいいでしょう。でも背後には気をつけた方がいいと思いますよ。どうしたんだよ、しっかりしてよリアナ。ダメだ、どうやら奴の術によってあの男モーガンを倒すんです。分かった、モーガンを倒せばいいんだな。この私と戦う気ですか。そんなにゾンビになりたいのならすぐ。まずい、リアナが狙われているぞ。急いで助けに行くぞ。バカだ。
くもこの私に傷を負わせましたね。いつかこのことを後悔させてあげます。貴様たちの顔覚えておくぞ。気がついたか。モーガンに傷を負わせたから術の集中が途絶えたのだろう。ごめんなさいエルヴィン。バカな。俺様の力がこんなひよっこどもに劣るとは。大丈夫か？シェリーよ。情けないわ。やられちゃうなんて。私たちカルザスは近隣の国と反帝国派を作っているの。この辺りに帝国兵がいるって聞いてやってきたのだけど、でも帝国が光の神殿まで襲うなんて、一体何を考えているのかしら。ごめんなさい。もう少しでみんなに攻撃を仕掛けるところです。リアナが悪いわけじゃない。すべてモーガンの術のせいだよ。ありがとう。気を使ってくれて。そうだ。ところでリアナさんの件はどうしましょうか？結局光の大神殿でもダメだもんな。これからどうすればいいかな。彼女が帝国に狙われているの？そうね。それならカルザス城か。確かにカルザスならリアナさんを守ることができるかもしれません。もちろんよ。カルザスには私以外にも強い兵士がたくさんいるわ。そうだな。それがいいかもしれない。エルヴィン、リアナ、なんだい？お願い。私も戦わせて。そんな女の子じゃ戦いは危険だよ。これ以上耐えられないの。私のために。そうよ。女だからって戦えないなんてことないわ。認めてあげなさいよ。心配なら、わかったよ。でも、絶対に。ありがとう、エルヴィン。なかなかやるじゃねえか。それにその男気も気に入った。ありがとう。嬉しいよ。お前は何か大きなことをやりそうな気がするぜ。しばらくお前と付き合うぜ。一緒にいれば退屈しないだろうからな。これからも頼む。エルウィンよ。こちらこそな。ローガのような強い仲間は大歓迎だ。さて、それじゃあカルザスへ急ぎましょう。私が案内するわ。きっと、みんな大歓迎よ。待ってください。せめて助けていただいたお礼だけでも。あなた方のおかげで、この神殿は救われました。このクロスを受け取ってください。あなた方の行く末に、いつも幸運がありますように。よし！行くぞみんな！